今瀬から、あっとここは富山の守りにミス、シュート決まります。右足でファーサイドへ。さあこれを後ろですぐに奪い取ってシュートゲット。キッカー坪川、さあ中へシュートゲット、逆転長野。さあここは長野に収まるか、走る長野、シュートゲット。試合での攻撃の時間が増えています、長野パルセイロ。さあここもいいところでカットしていく、高い位置で取ってから東を使っていこうというボール、こぼれたシュート、佐野のシュート、シュートゲット。いけ成功。さあいいところに東が位置していた、ライン間で受けてから左を使う佐藤、佐藤が行く、中井のクロス、木村届かない、シュート。最後は三田直樹回収、今度は左から入れ直し、このこぼれも回収していきます。ここに広瀬健太、内山のクロス、シャープなボール、ワンタッチ、坪川受け直し、左足で早めに入れてきた、ここで待っていたのが三田、三田の左足。さあ三田にボールが渡る、三田首を振って右を確認、右の上がりを使っていく、吉村、吉村、吉村の右足。中央には後ろから三田のシュート、もうちょっと詰めていく。入れてニアサイド、こぼれたところ、シュートを打ってきた、詰めた、ゲット。三段うまくつないで吉村のクロスボール、ファーサイド、ここはもう一度折り返して三段、三段のシュート。共になかなか決定機を作ることができていません。大きく吉田に展開、さあ吉田シュート打てるか、吉田のシュート決まった。坪川、内山、この2人がコントロールをしながら攻守の切り替えを行っています。あっとボールを奪った、吉田のシュート入りました。すぐさま奪われて、このように大城、大城のクロス、最後飛び込んだ。広瀬から長いボール、サンタが胸トラップ中に置いた、小回りの効いたターンをして吉村、早めに入れたクロス、ヘッド。吉村から縦へ、さあいい形で抜けていった、クラック、マッチアップ安藤です、出す東が中に入ってくる、後ろから来る、シュートを打つ、これが決まる。自分で打ってきました。あの回ってサンダーアクセントをつけておいて、グラウンダー持ち替えて、村上が左にはたいて、もう一つ外へ、中折り返す、サンダーがこの位置、フリーになった、アウトサイド、ショートコーナー、坪川受け直し、ニアでディフレクト、こぼれたところ、混戦、押し込めるか、決まった。ニアに入れてきた、ヘッド、決まった。決まりました。パンチのところです。パンチ反転して
前へというところですが奪われています。さあゴール前迫っていく、ポストに当たって押し込まれてしまいました。決めました。さあカウンターは長野です。味方の上がりを待って右サイド、中には2人の選手がいます。左足のシュート、坪川のフリーキック、ヘディングシュート決まりました。さあ前を向いた右足のシュート、大西ファインセーブですが後ろから決めてきました。3点目は何当たってしまった、まだあります。坪川中に運んで右足シュート。さあ藤山がうまく深いところを取った、藤山マイナスクロスシュート。中盤省略して三田を走らせた、三田左サイドからクロス、吉田いぶき。という時間帯まで来ています。さあカメラ拾ってカメラシュートを打ってきた。反対サイドで幅を取っている選手が一人、ただここでボールが出ました。遠藤からクロス、素早いボールこぼれた先に藤森から落としてこぼれたところシュート、抜けていきたいセレッソです。佐野、裏に抜けれるのは藤森、大橋はちょっとボールがルーズになっているぞ、藤森のところかわしてシュート。裏へ抜けてどうでしょう、フラッグはない、藤森フリーだ、落として3点目。水谷対下川、水谷のクロスはファーサイドへ、ヘディング吉田ゴール前、押し込んだ。三番藤山、後半からピッチに立っています8番の藤山です。サビのボールからシュート、決まった。変化をつけます、水谷右足で入れたクロス、吉田だ、まだあるか、押し込んだ。アドバンテージを向けるレベリーです。さあ逆サイドフリーになった、ゴール前のボール、サンダルシュート、坪川だ、似合いのボールコースを変えて、ここはどうだ、長のボール、センターバックの村上がここにいます。まずダイレクトのボール、いいボールが入って振り向く球シュート、得点がありません両チーム。さあここはからチョコンクラッシャー、さあチャンスを迎える、水谷中2枚、水谷がクロスだ、シュートまで行く、しかしここはスライディング、もう一度シュート決まった。